ちょっとした習慣終わったわ。手振りはいいのに進めない。だって強すぎて来なくない。定期的にオールマーク。潜りたいなって思い街があってさえなくなればあったがいいのにずっと座りたいなって思い街がいやいやと外へ